はい。ちょっと。はい、ステーキ肉？ステーキっていうか、ローストビーフ。うまそう。閉めるよ、あっちから。みんなダニに気をつけろ。ダニ。蓋開ける専用のやつもあったのに忘れてるし。喧嘩になるなよ。まだ食わないでしょ。もうちょい。今ママ聞いたら食えるから。このマジうまい。だけどご飯がないのだね、マジで。パパ、日本で。味噌握り持ってるし、パパパパの。パパ、うん。ね、ここね。さっき焦げの部分だけ食べて、今焦げなしの部分を食べてるんだよ。うめえ。真ん中にニンニクとか染まってるから口臭くなるよ。あっちで食ってる間に黒くなったみたいだね。こっちは全然大丈夫だね。こいつとこいつがキャンプの醍醐味ですね。やっぱでもダッチはいいね。使える。ちなみにうちのは国産が好きなので、国産のおいげんのダッチオーブン南部鉄器ですね。岩手県の南部鉄器。おいげん込めた後、うまかった。めっちゃランカ
ねじるがあったの。どっちだ男。よし、これみんなかシャワールームで OK。 一人いるな。まあちょっと2人で行かせて。でも行かせない人も着いた。